やれよ、おめえよって、お前ら言ってた。ぶっちゃけ。バカなの、お前。アンチはよ。いやいや、なんでお金がないから。もうすでにそんだけ。日銭を稼ぐためです。はい。よろしく。アンチも答えろよ。俺の質問に。おめえみたいなのなんか一撃こしにゃいいんだよ。ゴミ野郎は。お金あったらやめちゃうの？やめちゃう。興味ないから。お店には。ひどいな、ハゲ。はい、さよなら。ごめんね。ひどいんだよ、俺。俺ね、容赦なくぶち込むから。リスナーの数字とか、そういうのを求めてないから。気をつけてね。それでも減らない不思議。まあでも、2、300人は入ってるで、ブロックは。トムスんとこ行って言ってこいよ。3人、30人ぐらいでブロック入れねえで、入れたらゼロになるって言ってんだから。笑っちゃえよ。全員入れてみる。仲悪いんですか？悪くないよ。いつまで経ってもよ、花が咲かねえなと思ってよ。あの男はよ、そんだけ。それだけよ。今日は暇だな、多分な。たまには暇でもいいや。たまにはっていうか、ずっと暇なんだけど。いいだろ？佐野の店配信も。悪くないだろ？のんびりやってますよ。複雑も恋しくなってきたな。まあでも、しばらくはやらないよ。そうやって、リスナーの要求ばっかり聞いてると、こっちのやることが、どんどん、思い通りになんなくなっていくから、やってもらいたいんだったら、もっと俺になんか、バックアップして、ただみしてんじゃねえよ。もうすぐブロック入れちゃうから。アンチじゃなくてもブロック入れちゃうからね。ああじゃねえ、こうじゃねえよ。言いやがってや。銭でもぶっ込めよ、この野郎。ああしろ、こうしろばっかり、能書きばっかり言いやがってよ。何を言ってんのかわかんない。事情を車に忘れちゃうから。意味がわかんないんで、ブロックです。6時半か。今日は暇だね。多分。まあいいか。今日は工事も入ったし、どこでも暇ですよ。まあね。今日はもういいんじゃないかな。いや、そういうこと言われたら俺もう本当に店閉めちゃう。だって、俺のこの放送見て、今から行きますとかいうのがないんだから。まあ、もう来ねえや。だったら、もう、俺、閉めちゃう。エリーナから LINE ないですか？で、電話なんか鳴ってねえよ。誰だよ、そのエリーナ。知らねえから。はい、ブロックです。さよなら。バカはもう、バカはもう全部潰していくから。なんでブロック入れるとみんな静かになっちゃうの？つまん。バカみてえによ、200人もいやがってよ。俺のね、曲のチョイスはいいって決まってんの、昔から。よし、じゃあ今日は、店やめるか。7時になって、寝るか。寝るか家に帰るか。部長さんいたらな、家に帰らなきゃなんねえけど。コンコンなんて来たってわけねえよ。リームです。扉が閉まってたら、やってません。ってことで、残念ながら、左遷。いや、別にビッグレギブじゃねえ。何がギブなの？お前がギブったわけじゃん。あとにから何やった？豚汁と何があるの？豚汁と枝豆。昨日沼しいのお前逃げてったな。あいつな。だけどさ、臭いのよ。お好み焼き食べてましたとかさ、何やってんのお前こんなとこいや、それはだからアジアジャして言ってるだけのことで。いや、それでもいいんだけど、食べてんのかよ、この野郎。子供がさ、おもちゃ買うお金ないけど、そのおもちゃ欲しいからおもちゃの前に行くみたいな、そういう感じじゃないの？バカにしてんのかよっていう。それはないんだよ。玉入れる？あよ。